どうも皆さん、こんにちは。ワームリンクスドローしまくって外役リュウです。さあ本日はウェルリンクスラジオのお時間がやってまいりました。本日なんですが、トークテーマ、リンクスに存在していますがまだ本気出していないテーマで、エクシーズが来たら暴れ出すテーマ、こちらをねご紹介していきたいと思います。現状リンクスに実装されてるんだけども、エクシーズモンスターが来たことによって、これからちょっと化けるんじゃないかなっていうテーマをね、いくつか何個ぐらいだ10個弱ですかね、ご紹介していきたいと思っております。それでは行ってみよう。まず最初はヴァンパイア。ヴァンパイアはねランク6がまあ多分有名で、ヴァンパイアシェリダンっていうモンスターですね。相手のモンスターをパクると、そのモンスターをエクシーズ素材にする場合レベル6として扱えるっていうね、そういう効果を持っています。ヴァンパイアって、まあ、例えばエネコンとか、あとそれからダブルマジックアームバインドとか、パクるのが得意だったりしたじゃないですか、昔から。その相手のモンスターパクって、でそのモンスターをエクシーズ素材にする場合ってレベル6で扱えるんですよ。だから相手のモンスター2体とかでヴァンパイアシェルダン出すっていうこともできるんですね。で、このモンスター素材を使うと相手のカードを墓地に送るっていうね、耐性を無視できる。耐性無視は強いですよね。破壊できないとか、例えばホムラガミとかね、ああいうようなモンスターとかも耐性を無視して墓地を送ることができるんで、非常に強い、まあ、ダークエンドドラゴンみたいな感じですね。で除去能力がとても優秀だっていうのと、あと除去した相手モンスターが自分の場に蘇生させることができるっていう素材使うとリンクスに来ても結構強いですよねこれね。デモンドチェーンで止められるような気がしますけどね。はい、さあお次はインゼクター。インゼクターもね結構エクシーズ召喚得意なんですよ。ランク3またはランク4あたりが、まあ、主流で、まあ、ランク3の方が立てやすいかな。まだねちょっとダンセルが来てないので、あれどっちだっけ、ホーネットが来てないのか、ちょリンクスどっちか来てないんですよ。ダンセルホーネットっていう、まあ、そのインゼクターの伝説のコンボがあるんですけども、ダンセルホーネットがまだできないんですが、相手をねそのダンセルホーネットと除去しながらレベル3が2で並ぶっていう、すげえ強い、まあ要は動きがあるんですよ、インゼクターで。でそれでレベル3を2台並べて、例えばファントムライズブレイクソードとか、スクラップドラゴンみたいな効果を持ってるランク3のモンスターで、自分のフィールドのカードと相手のフィールドのカードを1枚ずつ選択して破壊すると。で単純にその除去能力があるランク3って結構珍しくて、まあ、この辺が結構、まあ、キーになってくるかな。ちょっと実装されるかどうか知らないけど。さあお次のテーマはベルズ。ベルズはですねレベル4モンスターが非常に多いので、まあ、ランク4が主流になってくるかなと思うんですが、ベルズオピオンというぶっ壊れカードを皆さんご存知でしょうか。こいつがいるとお互いにレベル5以上のモンスターを特殊召喚できないっていうやべえ性能してるんですよ。マスターウェイル出せません。ブラックマジシャン出せません。あとなんだ、召喚獣とかも出せませんね。強いね。このモンスターは本当に強いと思う。 OCG でもやっぱかなり強くて、リンクスに来たらまあ相当やばいのはもう確定ですね。制限に確かなったことも あるレベルで強いモンスターなんですよ。あ、制限、純制限だっけな、ちょっと覚えてないけど、制限か純制限になったことがあるモンスターなんですよ。めっちゃ強いです、ベルズオピオンは。なんでこれとか来たらちょっとかなりランク4環境に、なる可能性があるなっていうことだけ覚えておいていただければなというふうに思ってます。それから、ベルズビュート、霊騎士ベルズビュート、これは皆さんご存知なんじゃないですかね。割とランク4立てれるデッキであれば誰もが入れてる汎用カードなんですけど、自分のメインフェーズか相手のバトルフェーズに相手のと自分のフィールドと手札のカードを比べて、自分の方が、少なければ、自分のそのベルズビュート以外のカードを全部破壊するっていう、なんだろうな、まあデミスみたいな効果を持ってるんですね。全部っぱです。で一応ダメージがなくなったりとか、ああいうデメリットはあるんですけど、このモンスターは要はアドバンテージ、盤面アドバンテージ取られてしまった時にこいつを1体出してもう吹き飛ばすっていう、これで長田とするっていうねっていう、まあ非常に強いモンスターでございました。ベルズはね他にもねたくさん強いエクシーズがいるのでね、気になったらちょっと調べてみていただければなというふうに思ってます。リンクスでは、まあ、でもリンクス民結構ね因果切断とかデモンズチェーンとかもうそこらし落とし穴とか持ってるんで、多分ね処理にはね困んないと思いますね、多分大丈夫なんじゃないかなっていうふうに思ってます。
さあお次は遠征。遠征はランク3またはランク4が主流ですね。海遠征倉庫っていうモンスターがいまして、これ私の動画見ていただいてる方だったら、そのリンクブレインズバックなんかの、まあ、プロモーションで三沢さんが使ってたのを見たことある人もいらっしゃるかもしれないんですけども、海遠征倉庫はエクシリーズ成功するとデッキから演武をセットできるっていう、まあ遠征あるあるの効果を持っている。でさらにまあ、このセットした、まあ、あの演武カード、まあ、今リンクスだと点数くらいしかないんだけど、あ玉魂あるか あたりで、まあ、相手の動きを抑制したり展開を増やしたりとか、していくと。でエクシーサイを取り除くと重戦士以外の効果を全て無効化できるっていうね、まあ、非常に使い勝手のいい効果を2つ持っていますと。結構強いかな。遠征ってそもそもすごい展開力はあるんですよ。着地点がなんか弱いってなんか言われてて、ただし宇宙最強の展開力を持っているって言われてるんで、割とね遠征もねエクシーズ来たらかなり化けるかなと思ってます。あとはその演武天気っていう重戦士をサーチできるカードがいつ来るかっていうところありますね。さあお次はガエルですね。ガエルはねもうとにかくやばいモンスターがいまして、ランク2に、持ち帰るっていう、本当にこいつはねこいつはぶっ壊れております。ランク2なんですけど、こいつぶっ壊れておりまして、めちゃめちゃに強いです。まず、デッキから、ガエルを特殊召喚するっていう効果、持ってて、まあ、これでなんか、その、着替えるとか、特殊召喚して、生き返るをまた蘇生して、で、またもう一回ランク2作るとかいう動きもできるだろうし、もう一個の効果やばくて、手札か場の水族をコストにすると、相手のモンスター、魔法、トラップカードの発動を無効化するんですよ。これ、めちゃめちゃ強くてですね、先行でその持ち帰るを立てて相手のまあカードパーミッションしていくっていう、まあ要はガエル、持ち帰るパーミみたいなね、ことが可能になっちゃうんで、めちゃめちゃ強いですね。そしてガエルって先行で2体並べるの結構簡単なんですよ。着替えるがいいから。だから多分ねこいつ来たらやばい、まあ、来ないと思うけど、さすがに今でもね確かね持ち帰る制限だったと思うんですよね。はい。でさらに墓地に送られると墓地の水属性を回収するっていう、もう全展開できるパーミッションできるアドバンテージ失わないっていうぶち壊れカードですね。こいつはねやばいです本当に。まあ、バージェストマとかもレベル2なんで、バージェストマとカエル合わせてカエルバジェとかね、いうデッキとかがあったりするんですけど、まあ多分まあこれは来ないとは思うが、来たとしたらやばいね。結構ワナカードとかも無効にされるからさこの人。さてお次はゴーストリック。ゴーストリックは結構ねランクなんか1から確かなんか4とか 5ねえか4ぐらいまで多分全部いると思うんですけど、ゴーストリック、例えばねゴーストリックアルカードっていうモンスター、裏守備モンスターに攻撃させないっていう効果と、あと、セットカードを破壊するっていう効果持ってます。で墓地に送られるとゴーストリックを回収するっていう効果ですね。まあ、ゴーストリックっぽい効果たくさん持っていると。リンクスとかだとやっぱソコラシカナディアが結構やっぱ強いので、まあソコラシカナディアでセットにして、でゴーストリックアルカードで破壊していくみたいな、感じの、まあ、動きができたり しそうかな。ゴーストリックは結構エクシーズテーマではあるんで、まあ、もしかしたら、まあ、実装するカードによっては化ける可能性がありそう。さあ小悪魔ですね。お次は小悪魔はねもう本当に強いランク4のモンスターがいまして、フレシアの小悪魔っていうモンスターですね。フレシアの小悪魔は効果読みますけどめっちゃ強いです。まずトラップカードの効果を受け付けないと、まあ、要するにワイルドマンですね。だからこれだけでもねリンクスすげえ強いんですよ。デモンズチェーン、インガ切断、サンダーブレイク、ソコナショートシアナなどなど全部効きませんので、まあ、そもそもラファエルドマンがまあ強い環境だったんで、まあ、こいつは非常に強いと。でこいつは自身以外の小悪魔に戦闘破壊耐性、そして効果破壊耐性を付与しますと。まあこれもまあそこそこ強いし、でさらに対象に捉えなくするっていう耐性も付与しますよと。だからねまあまあ他のその小悪魔になんだけど、まあ結構完全耐性っていうかを付与できるんでかなり強いですね。で素材を取り除くとデッキからホールか落とし穴を発動できるんですよ。しかもこの効果相手ターンでも発動できます。誘発即時効果ってやつなんで、これ何が言いたいかっていうと、デッキから狡猾な落とし穴を発動するっていうことができるんですよ。まあもちろんね他の落とし穴もできますよ。なんですけどもデッキから狡猾ってパワーワードすぎん、やばいですよね。でしかもそのまあちょっとした、まあ、テクニックというかなんですけど、これ例えばねサイコショッカーとか相手の場に立ったとしても、
そのこれモンスター効果で罠を発動するんですよ。モンスター効果で狡猾な落とし穴を発動するんで、サイコショッカーとかも狡猾な落とし穴の効果で処せるんですよ。でもちろん自分は罠カードの効果を受けないっていう効果あるんで、一応、モンスター効果受けちゃいますけど、罠効果受けないんで狡猾な落とし穴とか普通に発動するんだったら別に自分をコストにしてもいいし、これね結構面白そうですよね。まあで、リンクスにはあの終わらない罠地獄っていう、あの罠をあの墓地から回収するっていう効果を持ってるスキルがあるんでね、あれとかでまた狡猾を使いますみたいなこともできるので、これかなり強いですね。さあそしてお次は聖騎士ですね。聖騎士、ランク4が、まあ、基本的には中心になってくるんですが、聖騎士はねエクシズモンスター結構強いんですよ全部。ね、まあもちろん今シンクロモンスターのなんちゃらっていうやつもいるじゃないですか、あれとかもいるんで、一応シンクロとエクシーズを両方使いこなせるテーマではあるんですけど、例えばね聖騎士アルトリウス、墓地の聖剣を、3枚まで装備できるっていう効果、例えば、聖剣、天命の聖剣、ガラティーン、アロンダイトみたいな、一気にザンって全部装備するっていうことができるんですね。これ結構強いですね非常に。で、まあ、ただし3枚装備しちゃうとリンクスの場合魔法トラップとか全部埋まるんで、これまあ注意していただきたい。で、聖剣装備カードの数までフィールドの魔法トラップカードを破壊できるよっていう効果を持ってるんで、だから墓地から一気に装備して相手の、まあ、その魔法トラップカードをハーベン跳ね棒きみたいなことできるんですよ。で天命の聖剣で一応破壊耐性は得てるんでね、まあ そこそこ多分強いかなとは思ってます。さあお次はセイクリット。セイクリットなんですが、ランク5、ランク6あたりが、まあ、メインギミックになってくるかな。リンクスにも一応ねちょっとだけいるんですよ、ちょっとだけセイクリットモンスター。まあ有名なところだとセイクリットプレアデスっていうモンスターですね。ちょっと縛りはあるんですけど素材に、相手のカードもバウンスできるんですけども、これ相手ターンでも発動できるっていうやべえ子持ってるんですよ。だからセイクリットプレアデスは割と、まあ、例えばサイバードラゴンとかああいうデッキにも、まあ、昔は今入ってないかもしれないけど、あ昔は入ってた記憶がありますね。まあ、リンクスだったらそこなし手持ちインガで飛ばせばいいっていう話はあるんですけどね。さあ一応ねご紹介させていただくテーマは最後マドルチェ。マドルチェはねとにかくエクシーズモンスターが強いんですよ、ほんと強い。まあ、ランク4が主軸になってくるかなと思うんですが、まずはクイーンマドルチェティアラミスっていうモンスター、墓地のマドルチェカードを、デッキに戻して、で相手の、場のカードをデッキバウンスするっていう、デッキバウンス、デッキバウンスってめっちゃ強いんだよね。そのアドバンテージ、その手札に戻っちゃうと次ものターンも使われるかもしれないじゃないですか。だからデッキバウンスってかなり強くて、で、このしかも効果、一応最大2枚まで戻せるんですよ。自分の墓地のマドルチェカードを2枚戻して相手の場のカードを2枚戻すっていうことができるんで、こいつは、ね、かなり、ね、強いですね。除去能力持ちとして、以上でございます。ちょっとねざっくり私がざーっと見て思いついたテーマだけご紹介したんで、まだ他にもたくさんあると思うんですが、まあ、ざっとご説明させていただきました。ぜひね皆さんも今後のエクシーズモンスター実装楽しみに待ちましょう。それではまた次のリンクスラジオでお会いしましょう。バイバイ。